イラスト作家の岩田健太郎です。この作品、各高校の先生がお書きになりました。家康はなぜ秀忠を後継者にしたのか、こちら去年出された本なんですけれども、こちらの本が政官懇談会の主催する第14回本作り大賞を受賞いたしました。おめでとうございます。こちらの家康、そしてこちらの秀忠、この2点を私が記念で作品として手書きさせていただきました。まあ、どういった内容の本なのかというと、歴史上の有名な親子関係に、絞って、書かれた本です。先代の業績を受け継いだ親子関係としてここにありますのは、徳川家康から秀忠、そして、黒田官兵衛と長政、まあ、藤原鎌足不死と北条時頼と北条時宗、まあ、そういった面々で、親子についてどう考えるにはとてもいい本ではないかなと思います。ぜひ皆様もこちらの行政というところで発行しておりますので、そちらのホームページよりお買い求めいただければと思っております。よろしくお願いいたします。で、こちらのイラストを私が手掛けましたので、こちらの作品の作業構成、ちょっと簡単にムービーでまとめてありますので、どうぞご覧くださいませ。